界に疲れて人生かけた恋も終わって私はもう恋をしないと決めた。天気ですね。昨夜から離れにいます。だいぶ昔に預かってたんです。いつでも好きな時に使ってええよって。洗濯機の中に下着がパシャパシャっとでですよ。そういうことじゃなくて、仕事の邪魔はせんといてくれますか。君そこそこ綺麗やのに手入れしてへんな。練習や思うて僕と恋愛してみなさい。結婚なさるの？はい、その予定です。こうしてもばあちゃんの遺産やっち思ってもらっときなさい。よろしゅうお願いします。過去には戻れへんのにどうして目の前の僕を見ひんねん。人を好きになるのはしんどいけど君のことを好きになってしもた。離婚が成立したよ。結婚してくれ。何をしたって離れてかないって高くくってたんでしょ。やっと見つけた、誰かと寄り添い生きること。これは幸せになりたい全ての人に送る穏やかな愛の物語。恋なので仕方ありませんでした。男の一生。